今日はいろいろと仕様が変わった。新しいペルソナについて解説していくよ。音楽生成に関わるアップデートは随分と久しぶりに来た感じがするね。新しいペルソナは歌に特化した機能、曲調は真似ずに歌だけを真似るよ。新しいペルソナ作成画面はこんな感じ。この画面で曲を聴いてみようか。ペルソナ消えない仮面、心隠してさまよう夢。聞いての通り、新しいペルソナはボーカルだけを分離させてから模倣する。だから当然元の曲の演奏は無視されて、ボーカルだけを真似できるわけだね。実は今回のアップデートの前から似たような方法を使うことはできたよ。ステム機能でボーカルだけを分離して、そのデータからペルソナを作ればいい。ステムでボーカルを分離したペルソナと今回の新ペルソナは挙動が似ている。とはいえ、ステムプラスペルソナの効果を聞いたことない人も多いだろうから、まずは新ペルソナがどんな効果なのか実際に聞いてみた方が分かりやすいかな。ボーカロイド、演歌、デスメタル、この3種類でテストをしてみるよ。ボーカルだけの新ペルソナを使っても曲調は変わってしまうことが分かったね。ボーカルだけにしても結局のところボーカルのメロディーとテンポは残るんだ。主役のメロディーとテンポを真似たら曲調全体にも大きく影響しちゃうよね。曲調はそのままでボーカリストを変える。残念だけどそれは新ペルソナでもできない。今までよりは素材の曲に影響されずにボーカルを保ちやすいって程度だね。だから革新的な機能ではないけど、まあ順当な進化ではあると思うよ。新ペルソナは旧ペルソナと同様に作成にクレジットを消費しないので気軽に試せるからいいね。というかなんで無料なんだろう。新ペルソナって内部的にはボーカルステムをやっているからステム分の料金はかかりそうだけどね。今後有料になったりはしないよね。もう少し詳しく機能を解説していくよ。昔のペルソナを使いたいときはどうするか。新ペルソナを使うときに歯車ボタンを押すと新ペルソナと旧ペルソナを切り替えられる。ボイスペルソナが新しい方、ボーカルだけを真似るペルソナだね。スタイルペルソナが古い方、伴奏を含めた曲全体を真似るよ。
次にインスト曲で新ペルソナを作ると、どんな挙動をするかを説明していくね。インスト曲の場合、基本的にはこんな風にボーカルデータが出てこない。この状態でペルソナを生成すると旧ペルソナだけが作成されるよ。レガシーマークのついた旧ペルソナはスタイルペルソナの効果になるよ。アップデート前の古いペルソナは全部レガシーマークがついているから、ボーカル曲ならアップデートボタンを押すと新ペルソナを生成することができる。インスト曲は新ペルソナを作れないので、レガシー状態のまま使い続けることになるよ。ここでちょっと注意しておくよ。インストでも新ペルソナが作れる時がある。例えば今回の動画の BGM は、聞いての通りボーカルはないけど、この BGM でペルソナを作るとこんな風にボーカルデータが出てくる。これは不具合といえば不具合だけど、ステムの使用上仕方ないことだと思う。本来ボーカルではない音を誤認して抽出してしまうのはステムではよくある。ただ問題なのは、この誤認識が出た時、それは間違いだと修正する手段がないんだ。修正ができないからインスト曲なのにボーカル曲としてペルソナを作るしかない。この状態でペルソナを作るとインスト曲でもボイスペルソナを作れる。でもボーカルがないインスト曲だから、このペルソナを使っても何の効果もないよ。つまりインスト曲でペルソナを作るとき、誤認識されたボーカルデータが出たら、それでペルソナを作ると効果のないボイスペルソナが作成されてしまう。こうなったらペルソナを使うつどスタイルペルソナに切り替える必要があるよ。これはちょっと問題のある仕様なので、おそらく近いうちに修正されると思う。インスト曲でペルソナを使いたい人は、現在はこんな問題が多発するから注意。最後に範囲指定の話をしておくね。新ペルソナは作成時に範囲指定をするよ。最小10秒から最大30秒の範囲内でボーカルの好きな部分を指定できる。指定した範囲内のボーカルをペルソナは強く真似るようになるよ。ただ範囲外のボーカルも完全に無視されるわけではなさそう。2つの曲で範囲を変えるテストをしてみたから聞いてみてね。Painted on blush on my hollow cheek. Words I repeat but I never speak. They pose me here, they pose me there. Like I don't breathe, I don't feel despair. Oh, plastic doll. ペルソナは範囲指定した部分の歌を強く真似てくれるのは間違いない。ただ範囲外の歌は影響するのかどうか、それがどちらかは判断がつかなかった。実は新ペルソナは今日現在だと挙動が超ものすごく不安定で、まともな曲はほとんど生成されないよ。今日の実例も変な曲が多かったと思う。とりあえず挙動が安定しないとまともに機能を検証するのは無理だね。新ペルソナの細かい仕様についてはまた後日改めて解説すると思う。それじゃ、またね。